コンかもね。コンボゲーと言われたギルティギアが GGST からコンボが減ってストリートファイターに近づいたと思ったら、ソシックスが毎度でゲージが増えたり、直画のようなジャストパリーやドライブラッシュでコンボが伸びたりと、ストリートファイターがギルティに近づいたような気がします。これからの格ゲーは同じような方向に収束していっているということでしょうか。あー、なるほどね。はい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 、はい、お答えいただきありがとうございます。確かにストライブはちょっとやっぱりなんだろう、昔のギルティとは違う感じの方向性になったよね。あれはなんかすごいプレイヤーも増えたし、めっちゃいい感じになったっつってね、評判いいですけど、新規にね入りやすくなったし、かなり大幅に新作だからっつって変えて、なかなか新作ででかく変えると難しいと思うんだけど、かなりうまくいってるケースなんじゃないかなと思います。まあストリートファイターに近づいたって言ったらちょっと違うような気もするけどな。だからそうだね、まあデスト6が、まあ例えばそのコンボゲーによくありそうなシステムが増えているっていうところで、なんか同じ方向に行ってるように感じてるってことだと思うんですけど、これはね違うんすよ、違うんす、違うんす。あの格闘ゲームの軸ってもっといっぱいあるんすわ。あのスト2がスト2じゃないしかないわけじゃないんだ。ギルティとスト2の2本柱なわけではない。なんだろう、バロメーターがギルティギアとストリートファイターしか今ないじゃん、これ。ように見える、俺からすると。そうじゃないのよ。いろんな流行り廃りがあって、まあ、寄り添っているっていう面で、ちょっと変わってきてるかなと思います。だから、ストライブも、ストリートファイターに寄せたわけではなくて、ストライブ的に、ああ、じゃあ、ギルティギア的に、面白い要素を残しつつ、新しく、その、なんだろう、フレッシュな感じにするっつうので、ギルティギアらしく、かつ、新しくした。で、人によっては確かにストリートファイターっぽくなったって思うのかもしれんけど、それはでも実際には全然違うなぁとは思いますね。で、スト6の方はまだちょっとやっぱベータ軽くやったぐらいだからわかんないんですけど、確かにゲームシステムはストリートファイターの今までの感じとはちょっと違うなぁと思いました。というか、ストリートファイター自体が、その、スト2、スト3、まあ0があって、スト4があってスト5ってこう来てる中で、結構やっぱゲームの方向性的にはあんまり大きく変えていないところはあるじゃん。例えば、波動を打って飛ばれたら昇竜、中足で牽制して中足キャンセル波動拳、大足ガードしたり避けて、あ、大足を避けて大足で差し返すとかねっていう、またなんか基本的なスト2のところあるじゃない。まあというか格闘ゲームのベースの部分だよね。あるじゃない。そこは、まあずっと変わってないわけよな。ここを重視してるっていうところが変わってない時点で、スト6もギルティとかに近づいたっていうわけではなくて、ストリートファイターをベースに持ったまんま、新時代にチューニングされてるように俺は感じました。確かに、そうだな、ドライブインパクトとか、すごいなんかドライブパリーとか、メルブラのシールドだったり、シールドカウンターの駆け引きに近いなって思うこともあるし、なんだっけ、ドライブラッシュか。そう、ドライブラッシュで前に伸びるやつも、まあ、例えばセビキャンといえばセビキャンだし、あとはその、キキャン、ストライブのそのロマキャン系統の雰囲気に似てるって言われたらそんな気もするし、とは確かに思うんだけど、格ゲーのシステムとかって、もう全く新しい完全新規のシステムって、そんなにないんだよね、言うてそんなにない。まあ、鉱脈的にはもう十分いっぱい掘ったよなっていうのはよく言われてるんで、その格闘ゲームっていうルール、根っこから変えない限り、そんなに変わんないよねっていうのは実はあるのよ。大きく変えちゃうともう格ゲーじゃなくなっちゃうんで。大きく変えると格ゲーじゃなくなっちゃうんで、その格ゲーってルールの中だと、過去に出たあのシステムとあのシステムの合体じゃねみたいな。あのシステムを今風に解釈したらこうなるんじゃねとかってやっぱなるんですよね。っていうところはあるので、なんかのゲームに寄ってきたってわけじゃなくて、もうゲーム全体、ジャンル全体がまあそういうところはね、正直あります。だから俺がよく言ってる、格ゲーなんかやると他のゲーム強くなるような話につながるんですけど、まあまあまあ、ちょっとそんな感じがありつつ、これからの格ゲーは同じような方向に収束していっているということなんでしょうか。そうでもないと思うけどね。例えばだけど、この人が言ってるのをそのまま、まあ真に受けている。真に受けるって言うとちょっと失礼か。そのままの感じで言うと、ストライブがスト2になって、ストリートファイターがギルティギアになるんだよな。だからそれはもう入れ替わりじゃねって考えもあるんじゃない。例えばですけどね。でもそうはなってないんだよな。なんか間のぐらいになってるような気がする。ということは、
同じのゲームになってるような気がするっていう印象だと思うんですけど、俺からするとゲームのその本質、各ジャンル、ストリートファイターをストリートファイターにしてるところとか、ギルティギアをギルティギアにしてるところがお互いやっぱ違うので、その他の要素は単純に遊びやすくする、今風に遊びやすくするっていう手法なだけで、根っこが違うからゲームのプレイフィールというか感覚としては全然違うんじゃないのっていうのは感じますね。あ、太敷さん、レイドありがとうございます。コメントもありがとうございます。という感じなんで、まあ、個人的にはね、その近づいた気がするっていうのは、要素で見たらそうなのかもしれん。例えばそうだな。なんかいい例えないかな。FGO が流行った後に、原神とかの、その メインビジュアルを見たとき、こうなんか虹の感じとか、色の塗り方とかを見て、なんか FGO っぽいな。みんな FGO に寄ってきてんのかとか。みんな同じ塗り方になってんのかっていうと、あれはそれは別にそういうわけじゃなくてさ、同じゲームになってきてるわけじゃなくて、そういう流行りってわけじゃん、単純。まあその流行りを作ったのはどのメーカーなのかとか一旦置いといて、こういうのが今流行ってくからこういう風にしよう。でもゲームの根っこの部分とかさ、デザインの根っこの部分は全然違うわけじゃん。だから別物ってなるわけじゃんっていうところで、今回の例えばストリートファイター6がドライブラッシュとか増えてコンボ伸ばしやすくなったっていうのは、そのストリートファイターのゲームを残しつつも今風に楽しく遊ぶ、みんなが楽しく遊べるゲームシステムっつったらこの辺の方がいいんじゃね、そういうこうなんだろうな、共通化していい場所というか、共通化違うな、なんだろうね、まあトレンドですよねっていうところをちゃんと入れてるっていうだけだと思います。その寄せてるんじゃなくて、その寄せるべきな部分、遊びやすさの部分、その個性を出す部分じゃなくて、今のゲームはみんなそうでしょっていう、そうじゃないと遊びにくいでしょみんな普通にっていうところなんだと俺は思いますけどね。という流れがなりつつ、うちのゲームはなんかね、ちょっと投げつけ合う感じのゲームが続いてますけど、まあ、ちょっと独自路線を進んでいるメーカーもあるみたいだぞはい、そんな感じです。だから何かこう収束してる感じがするとか、同じような感じになってるっていうのはそういう面もあるけども、まあ、ゲームの方向性が似てるわけじゃなくて、それはその方がゲームとしてはそのなんだろう、最低限の遊びやすさ、触り心地、やってもいいかなと思うきっかけっていうところとして似てきてるっていうだけだと思いますよと私は思います。お便りいただきありがとうございました。